らっしゃいませ。いらっしゃいませ。9月17日火曜日、本日ベーカリーコーナーよりおすすめ商品や季節商品のご案内をいたします。本日9月17日、ポイント2倍税の日となっております。本日火曜日といたしまして、ポイント2倍税のサービスを行っております。ただいまベーカリーコーナーよりおすすめ商品はこちらです。こちら当店一番人気の純生食パンとなっております。またもう一つこちら究極の口どけ食パンもございます。こちらお二つとも味も食感も全く違います。こちらの究極の口どけ食パンは名前の通り口の中でとろけるような食感です。こちらの純生食パンは外がカリッとしており、中はもっちりとした食感です。どちらもそのまま食べていただいても美味しくいただけます。ぜひベーカリーコーナーに来た際はこちらお買い求めしてはいかがでしょうか。またその他にも100円から120円の新しい商品も多数取り揃えております。ぜひこちらをしてご利用くださいませ。